それではこの後女子だけ第二視聴覚室に移動してください。何これえ、姉ちゃんいんの、マジで、何歳、顔見たいんだけど、写真ないの、写真、姉ちゃん見せて、姉ちゃん見せてよ。思春期には男性器の周りに、ちょっと、ミネ、起きなさい。ミネ、興味ない。興味ないじゃなくて大事な話してるんだよ。興味ない。起きなさい。知らない。興味ない。教科書開きなさい。起きなさい。思春期になると女の子の体は女性ホルモンが分泌され、体が丸みを帯びてきます。胸が膨らんだりお尻が膨らんだり、逆に男の子の場合は声変わりして喉仏が大きくなります。今日の部活さ、いや行きたくねー。ね、あ、え、ごめん、ここミネの席。うん、あ、ごめんごめん、いいよいいよ、座って座って、ごめんごめん。いや部活マジで疲れる、超行きたくない。いやでも斎藤頑張ってんな。いやそんなことない。いやもうお疲れ様。何いやめっちゃ頑張ってる。ちょ何、いや結構すごい頑張って何、いやよく頑張ってんな。いや何これ、いや何ポンポンポン、なんでいや頑張ってる。いいからマジ一回やめて。いや、うちの犬めっちゃ可愛いよ、マジで。見る？超やばいよ。バグってる。やべよ。おい、ミネ。次、移動教室だから理科室行こうぜ、早く。あー、めんどくせえな、マジで。あー、もう始まっちゃうからさ。行こうぜ、早く。性行為というのは、男性器を女性器の中に挿入して、膣の中にですね、挿入するんですね。そうやって子供を作るときはですね、そうやって中に、男性器を入れて子宮の中に。いや、マジ終わった。大丈夫だって。いや、マジで終わったよ。見ねえ、おい。大丈夫だ、あれ払わなくていいやつだから。いや、マジで無理だって、あれマジで。無視すりゃいいんだよ、払わなくていいやつだから。いや、マジで個人情報取られてるから。いや、嘘だよ、あれ。マジで親にバレたら、マジで殺される。くそ、マジで終わった。